はい、どうも。今日なんですけども、余談にもあります通り、ちょっとこういったものを仕入れまして。はい。まあね、見てもらうと分かるけど、そんなね、言うほど汚いわけじゃないんですけど、まあよく見たら汚いけどね。ちょっと液体のこの上の部分だけね、ここの部分だけ、ちょっと磨いてみようかなと。今日はそんな感じのお題です。まあこっちとかはね結構綺麗なんで、こうね、こうね、こんな感じ。まあどれぐらい綺麗になるのかはね、ちょっとわかんないんだけど、まあ、せっかくなんでね、やってみようかなと思います。ね、改めてね、今日のやつはこれですね。メタルポリッシュ。メタルポリッシュね、これあの、なんだっけ。一応ジャマニー製なんで、インターネットで見るといい感じらしいんですけど、中はね、こんな感じですね。こう見えるかな。75ml だからそんなにいっぱい入ってるわけじゃないけど、この大きさからしてもね、いいかもしれない。結構タオルよりね、このラップで、サランラップでやるのがいいみたいなの書いてあったんで、どうなんだろうな。でも真っ黒になってくるってことはやっぱり汚いんだよな。綺麗じゃん。マジかよ。すごいこれ。やばいな、顔が映るぐらい綺麗になってきたぞ。こんなすごいの、超やばい、これ超やばいよ。ビビるわ、もう綺麗さ。はい、今度ね反対側行きますから、反対側ね。すげえなこれ、マジでってぐらいをピッカピカになるんだけど、でも十分じゃん。全然いいよ。ピカピカじゃんよ、十分ピカピカじゃん。余分な脱脂をしてきましたね。これね、バッチリバッチリ、メタルポリッシュ最高。まあね、本当はこういうの定期的にやった方がいいんでしょうけどね。まあ今日はちょっとここの部分だけ試しにやってみようかなと思ってやってみましたと。ワイクがね綺麗になるのはいいことなので、まあもし液体磨きね、ちょっとしてみようかななんていう方がいれば、参考の一つにしていただければ幸いですと。はい、そういうわけでね、最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録、コメントいただけると嬉しいです。励みになります。またね、近々ツーリング、ちょっと足に行こうかなと思ってますんで、また動画上げられればなと思いますと。そういうわけで、最後までご視聴ありがとうございました。バイバイ。